はい、こんにちは、村尾さとしです。今回はですね、スモールステップ指導について解説していきます。はい、スモールステップの指導というのはご存知でしょうか。まあ、何か目標があってね、そこへ向かっていくのにいきなり目標をゲットするような指導ではレベルが高すぎる子がいるわけですよね。そこで小さく区切って、ここまで、まずここまで頑張ってみよう、でそこまで行ってみる、でそこまで行けたらもう少し頑張ってみよう、でもうちょっと行ってみるっていうふうに目標を小さく設定して、スモールステップで目標を設定して、最後は一番到達すべき目標に達するという、まあ、これがスモールステップの指導と言います。でスモールステップの指導のいいところはですね、全ての子どもが間違いなく目標を達成できるという点なんですよ。ですからスモールステップの指導っていうのはですね、何かと必要なんですね。でも現場で授業を見てみますとね、結構スモールステップじゃなくていきなりそこへね向けて達成させようとする指導って多いんですよ。そうすると多くの子はそこに達することなく終わってしまったりするんですね。そうではなくて、小さなステップを作ってちょっとずつ成長していく、そして最後には全員が大きな目標を達成することができるという、まあこれがですね、スモールステップの指導のいいところです。はい、それで今回はね、その作文指導について話をしていきたいと思います。作文指導といえばですね、私は、皆さんね知ってますか、私は作文指導が一番得意な教師なんですね。作文指導についてはかなりいろいろな実践を積んでると思っています。その中で話をするんですけども、試写、修正、実作というこの3つのスモールステップを踏むことで、子どもたちは作文指導の目標としているところへ近づくことができるんですね。はい、でそれについて解説していきます。まず試写です。作文指導には必ず目標となる例文があるわけですね。こういう例文が書けたらいいという、まあ、お手本みたいなもんですよね。それを最初に試写という形で与えます。例文の試写ですね、これは誰でもできます。これはね、ほとんどの子どもが達成することができます。試写ですね、ただ左側に書いてある文章をそのまま右側に移せばいいだけですね。そういうステップがまずあります。ただその時にこの文章はどういう形で書かれた文なのかということは理解させなきゃいけないんですね。まず最初に話題提示があって、その次に問題提起文があって、でそしてその後に理由が3つ来て、最後にまとめが来るというような、まあそういうことを理解した上で文章を試写させるというステップが1つ目ですね。で2つ目が修正です。修正というのは試写を踏まえてできるということで、まずステップ1で行った試写という学習がありますね。その学習に沿ってやっていくんですが、ここではですね、一部を変えてあるんですよ。例えば1番で学んだ例文の試写ですね、その例文の試写で、身につけた作文技術を2番は修正しながら進めていくようなパターンです。例えばね、段落の指導ってのがありますよね。で1番で正しい段落を試写して、その書き方を覚えますね。そして2番は修正ですので、今度は段落がないような例文を出すわけです。それを正しく修正して段落のある作文に直す。これが2番目の修正になります。そして最後、実作ですね。修正、試写を踏まえてできると書いてあるんですが、1番で正しい段落を試写し、で2番で、段落の部分だけ修正し、3番は新しい作文のタイトルを使って自分で正しい段落を作って文章を完成させるというようなステップですね。この3つのステップで作文指導というのは大きく子どもたちに力をつけることができます。ほぼ全ての作文指導にこの試写、修正、実作というのは有効なんですね。作文指導についてはですね、私たくさん本も出してますから、ぜひそちらも見てほしいなと思います。はい、ということでこのスモールステップの指導というのは様々に応用が効きます。で音読指導にも使えるんですね。はい、でもこの音読指導についてはこの後メンバーシップの方でお話をしていこうと思います。とりあえずここで一旦終わりしますね。はい、ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。